ショップマスオ井上です。今回は BSS 水のプロ公式オーダーのキャッチャーミット住谷型、こちらの修理前ですね、アップしていきたいと思います。当店にてご購入していただき、初めての修理という形で、お得にですね、メンテナンスカードを使いつつ、修理していきたいと思います。破れているこちらの部分と、あとですね、亀裂が入っている上部の部分、そして、補給面の方もちょっとパカパカしていたので、グリスの方も交換していきたいと思っております。そしてですね、レースの調整もしつつ、気持ちよくお使いできるようにですね、クリーニング等もしてお渡ししていきたいと思います。また出来上がり次第アップしていきたいと思います。ではこちら以上です。ありがとうございました。